はい、カットします。そうだよね。いや、じゃあだけどこんなにうまい見たらどうやってさ、聞いてる人が金首ダンベルの人からさ、うん、こういうふうに広がってたんだよ、こういうふうにね。うん、私切らないでしょ。あ、切らないもんだからさ、新芽がどんどんこっち行くでしょ。あ、はいはいはい、その新芽にね、実がなるんだよ。なるんだ。なる、うん、うん、お父さんがね、渋川道行って、1月の7日道に行って、はいはい、なったの買ってたんだよね。あ、なるほどね。あのほら、花より団子の子だから、はい、うん、団子、花みたいにしょうがないっていうタイプだから、うん、それだから、あれ見分かりしたらね、次の日からなるんだよね。なるほど。そしたらね、近所の人に何の植えるようになってね、結構みんなどこにちもね、うん、3日がなってんだよ。中野じゃダメか。中野じゃダメだよ。だから塩村なんか柚子もダメだっつもんね。あ、そうだ。うん、そうだっつよ。柚子も寒いとこダメなんだよね。ダメなんだっつよ。だからあれ高知とかあっちの方にさ、いろいろいっぱい何もないじゃない。やっぱりあったかいとこなんだね。なるほどね。うん、柚子もねえらしいよ。うちはこの豆柚子がね、こんな可愛い柚子が、根よりはいつでね、変なものすごくなってるけど、あれダメだね。お風呂に入れてもちっちゃくて。うん。物なんねや。うちのお父さんがしたのかな。ダメか。ダメだ。でも柿、この間、5時ぐらい、8月なんじゃない、はい、あれ嫁さんの親がやっててさ、もうどうにもできねえ、もう飽きちゃってダメだっつんで、お母さんやるっつうから、いや私買ってきようと思ったんだけど、今日荷物が多すぎてこっちに寄って行こうと思っていたんだよなって、50以上もしてさ、でも10以上腐ってた、みんなね、いたんでね。あ、そうなの。そしたらもうちょうど今日あたり食べ頃でさ、はい、もうしまえばじゃない、僕は食うんじゃない、はい、だから昨日もね、テレビでね、はい、何や、今年暖かいでしょ。